楽器はね、置くんじゃない。飾るものなんだよ。これ見てよ、これもう伝説の剣みたいじゃん。地面に突き刺さって取れない伝説の剣。楽チャンネル。こんにちは、まなぶです。本日はこちら。K&M のエレキギター、ベース用ギタースタンド17590 Wave 20とアコースティックギター用スタンド17591 Wave 10をご紹介していきたいと思います。スタンドなんてもうとっくに持ってるよって方がね、ほとんどだと思うんですが、このスタンドすごいんですよね。まず1000円で買えちゃう。驚きの安さ。それなのにデザインがスタイリッシュでおしゃれ。しかも収納が楽で軽いから持ち運びもできちゃう。てんこ盛りですよね。こちらのスタンド、サウンドハウスのレビューが60件以上あって、評価もすごく高かったんですが、それも納得です。というわけでね、スタンドなんてもう持ってるよっていう方もね、もしよければ最後までお付き合いいただければなと思います。では早速、いつものように開封の儀から行ってみましょう。はい、開けていきます。サウンドハウスさんからでかい箱でね、届きましたよ。エレキギター、ベース用とアコースティックギター用です。はい、写真で見ていきましょう。左側がエレキギターベース用スタンド17590 Wave 20、右側がアコースティックギター用スタンド17591 Wave 10となっております。名前がね、似ているのでちょっとややこしいかな。エレキギターベース用を Wave 20、 アコースティックギター用を Wave 10っていう風に呼んでいきたいと思います。はい、じゃあ袋から出しましょう。これホッチキスで止められてましたね。はい、オープン、オープン。はい、出ましたね。で、なんか紐でね、 K&M のいい感じの紙がついてました。はい、こっち側も開けていきます。はい、こっちも同じですね。紐でいい感じの K&M の紙がついてました。はい、写真で見ていきましょう。なんかもうすでにね、かっこいいよね。メタリックな感じで。はい、反対側。で、この後は早速設置していきたいと思います。はい、Wave 20から設置していきます。はい、開きます。で、置いて、はい、置くだけ。簡単ですね。はい、続いて Wave 10設置していきたいと思います。はい、開いて、俺のね、ギブソンが、おいしょ。はい、 OK。 はい、写真で見比べてみましょう。これが普通のギタースタンドだよね。ここから、はい、こうなります。違いわかるかな。もう一回いきます。ここからこう。もう一回いきますよ。ここからこうです。普通のギタースタンドはネックを支えている部分が少しごちゃごちゃしているのに対して、 Wave シリーズはね、非常にスッキリして見栄えがいいですよね。これね、ギターが地面に突き刺さって抜けなくなった伝説の剣みたいに見えるって僕ツイートしたんですが、皆さんどう思いますかね。なんかそういう風に見えません？ギターを手に取るたびにね、伝説の剣を引き抜いた勇者のような気分になれるんでね、それも楽しいです。でね、この Wave シリーズなんですが、収納がとっても楽なんですよね。普通のギタースタンドとこの Wave シリーズで収納にかかる時間差はどれぐらいなのか測定してみましたので、どうぞご覧ください。はい、普通のスタンドから行ってみましょう。まずこれね、ネジを回して上の部分を取ります。はい、回す、回して、はい、取る。で、次にね、ギターを支えてる下の部分を取る。で、最後にこの足の3つをこう曲げる。はい、これで OK ですね。はい、もう一個も行ってみましょう。まずネジ回して、上の部分を、上の部分を取る。はい。で、次にギターを支えてる部分を取る。で、足を3つ折る。はい、終わりました。38秒26。はい、続きまして K&M のスタンドの場合行ってみましょう。はい、折る。そして、折る。はい、もう終わっちゃいました。8秒83。比べてみると、その差歴然ですね。なんと約30秒差があります。K&M すごい。楽チャンネル。はい。K&M のギタースタンド、17590 Wave 20と17591 Wave 10をご紹介してきましたが、いかがでしたでしょうか。最後にね、僕が思ったことをまとめて話していきたいと思います。僕もね、ギタースタンドなんて何でもいいと思ってたんだけど、普通のスタンドだとね、部屋をせっかくおしゃれにしてても、
楽器をただ置いているって感じになっちゃうんだよね。それに対してこのウェーブシリーズだとシンプルでね、スタイリッシュなデザインだから、インテリアとしてもおしゃれだし、何よりね、楽器をただ置いてるんじゃなくてちゃんと飾っているっていう感じになるんだよね。見栄えがいい。ただ置いてあるのとちゃんと飾られてるっていうのの差は大きいんだなってね、今回ウェーブシリーズを買って気づきました。あとこれはね、さっきから言ってるし僕だけかもしれないんですが、ウェーブシリーズを使うとギターがね、刺さって抜けなくなった伝説の剣みたいに見えて、手に取るたびにね、その伝説の剣を引き抜いた勇者になったかのような気分になるんだよね。お前は一体何を言ってるんだっていうね、方もいると思うんですが、まあ、要するにそれぐらい竿がかっこよく見えるっていうことです。収納も閉じるだけなんでめちゃくちゃ楽ですよね。閉じちゃえば本当にコンパクトなので置き場所にも困らないし、軽いのでギターケースに入れて持ち運ぶことも可能です。これだけいいこと尽くしなのに1000円で買えてしまうっていうね、やばいよね。全ギタリスト、ベーシストにおすすめな神スタンドです。動画の説明欄に商品ページの URL 載せてるんですが、Amazon だと高いので、僕のブログの方にサウンドハウスの商品リンク載せてありますので、気になった方はそちらもぜひチェックしてみてください。はい、考えたらね、ベース載せるとこをお見せしていなかったんで、最後このね、フェンダージャパンのジャズベを載せているところをお見せして終わろうと思います。ベースも安心して置くことができます。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、動画の評価をぜひお願いいたします。Twitter、Instagram、ブログもやっておりますので、説明欄からフォローやアクセスお待ちしております。それでは次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。